はい、どうも、抜けまんじゅうです。今回はですね、なんと、ありがたいことにリクエストをいただきまして、米津玄師さんの曲を歌ってほしいというわけでありまして、今回、米津玄師さんの曲を、歌わせていただくんですが、正直、米津玄師さんの曲を僕あんまり歌ったことないんで、歌ったことないというより、まあ、聞いたことはあるんですよ。全然、あれなんですよ。なんて歌ったことないんで、今回、まあ、リクエストされたんですが、まあ、頑張って歌いたいと思います。今回米津玄師さんと須田将暉さんで灰色と青を歌います。それだけが思いつかない夏の終わり、明け方の電車に揺られて思い出した、懐かしいあの風景、たくさんの泊まりを繰り返して、同じような街並みがただ通り過ぎた、窓に僕が映ってる、君は今もあの頃みたいにいるのだろうか。ひしゃげて曲がったあの自転車で走り回った、バカバカしい綱渡り、膝に滲んだし、今はなんだかひどく虚しい。どれだけ背丈が変わろうとも変わらない、何かがありますように、くだらない面影に励まされ、今も歌う今も歌う今も歌う、ララララララ、せわしなく街を走るタクシーに、ぼんやりと背負われたままくしゃみをした、窓の外を眺める、心から震えたあの瞬間に、もう一度出会えたらいいと強く思う、忘れることはないんだ、君は今もあの頃みたいにいるのだろうか。靴の肩を尻尾に落として探し回った、何があろうと僕らはきっとうまくいくと無邪気に笑えた、覚えてる。どれだけ無様に傷つくことも終わらない、毎日に花束をくだらない、面影に追いかけて、今も歌う今も歌う今も歌う、朝日が昇る前の欠けた月を君もどこかで見てるかな。なぜかわけもないのに胸が痛くて、滲む顔霞む色、今さら悲しいと叫ぶには、あまりに全てが遅すぎたかな。もう一度初めから歩けるなら、すれ違うように
君に会いたい。どれだけ背丈が変わろうとも変わらない、何かがありますように。くだらない面影に励まされ、今も歌う今も歌う今も歌う。朝日が昇る前の欠けた月を君もどこかで見てるかな。何もないと笑える朝日が来て、始まりは青い色。というわけでありがとうございました。めちゃくちゃむずいってこれ。いやもう米津さんの曲はね本当に難しいから、あの音程がね全く合わないからね、あの僕めっちゃ苦手だなこれ本当に。さあ、何点でしょうか。うわ低いとこれやばい。あーギリいった。よっしゃ。あー90.162 でございます。はい、よかったギリギリセーフ。これダメなやつよ、ダメなやつだよ。あーごめんなさいね。というわけで、今回リクエストで撮らせていただきました、灰色と青でございました。皆様ありがとうございました。では、最後にですね、あのリクエスト、まあ、あの一応募集の形を取らせていただきますので、皆さんも、ぜひ、なんでね、リクエストとかあれば、コメント欄で書いてもらえばありがたいと思います。なるべく僕の練習とかね、あのそういうことになると思いますので、そちらはよろしくお願いします。では皆さんさようなら。